80.4kg GFC デビュー戦所属フリーハミルトン赤コーナー173センチ 84.1kg GFC デビュー戦荒井沖縄チームジエレガンズ所属岡野正樹金沢大輝ラスト1分、ラスト1分。第1ラウンド終了です。ラウンド2、ファイナルラウンド。
for showing up. Thank you.